ここやばい。トイレの掃除で唯一やってない場所。ここの換気扇。恐る恐るカバーを開けてみると、換気扇の中はホコリでいっぱい。掃除機で周りのホコリを取って、外せるパーツを全部外していくよ。パーツの裏にもホコリがびっしり。外せない場所は掃除機でホコリを取って、奥の方はブラシでかき出す。風でホコリが出てきて大変。ホコリが取れたらヘラを使って、ウェットティッシュを巻きつけて、換気扇の羽を拭いていくよ。外したパーツは歌丸で洗っていく。ハケを使うと洗いやすい。本体も歌丸で拭いたら、しっかり乾かしたパーツを元に戻していくよ。次に楽するためにフィルターシートも貼っておこう。